リアリティサムライ、梅だ。本職は梅干しの方かあって。なんか湧いたで、また。本日の白おじさんですか？僕本職 YouTube ですよ。YouTube 専業でやり始めて、5年目になりますが。で、今日ちょうどね、プレメン限定で、今まで僕が YouTube で、2022年までですね、いくら稼いだのか晒しましたよ。まあもちろん、アナリティクスの数字なんて、いくらでもいじれるから、信憑性あるかって言われたらないですけど、まあまあまあ、信じてもらえる妥当な数字なんじゃないかなと思いますけど。そう、それでさ、やばいやつが湧いとったんよ。もう、楽雲沼に掘り込んどいたけどさ、僕がその YouTube のコミュニティにさ、貼ったんよね。この画像を。そう、この、Twitter 見てもらえた人はわかると思うけど、この画像を貼って、YouTube 収益の合計をプレミアムメンバー特典ここだけの話で公開しましたって送ったら、なんかコメントにさ、たまたまチラって、俺たまにコメントは見てんねんけどさ、チラって見たら、すげえ額、厳重な金庫に入れて、金庫の場所すらも知られちゃまずいなとか。この画像、まあ多分大体300万円と思うんやけど、これが僕2022年までに稼いだ金額の合計やと思ったらしい。もうバグってるやろお前。そんなわけないやろって。おかしいやろ本当に。で、なんか、僕、とりあえず冷静に突っ込んだよ。お前プレミアムじゃないやん、なんでわかんのっつったら、あれ？この写真はフリー画像でしたか？てっきりこれを写真で撮って掲載したのかと、画像を見て収益でこれだけ稼んだんだと思いまして、紛らわしいこと言って申し訳ありませんとか言って。おかしいやろ。なんでさ、2022年までの収益をさ、全部丁寧にさ、ピン札で保管してんのだよ。探ってるやろ、お前頭。やっぱ白文字ってすごいなと思って、ほんまに。アホしかおらんねんなと思って。そんなわけないやん、どう考えても。化け物でしょ、ほんとに。そうやったら俺納税してないことになってるやんけ。全部稼いだ金額移してるんやったらさ。税金払ってないやん。いや、梅酒の URL 貼ったからって。え、梅酒の URL 貼ったら梅農家になんの？おかしいやろ、お前も。なんでこんなにさ、白文字はマジバカが多いんだ？たかだか490円のフィルターやぞ。おかしいって、ほんとに。いや、梅酒の URL ってなんで梅農家やねん。ほんとに。おかしいやん。バグってるぞ、お前ら、ほんとに。大丈夫か？なんなら梅酒の動画上げたしな。なんでそんなイライラしてるのって、これイライラしてると思うんか？アホやな。なんもイライラしないで。君たちがバカすぎて、かわいそうやなって。哀れみですよ、哀れみ。哀れんであげてんねん。よくそんな直感的にペラペラ喋れるなと思ってさ、思ったことすぐ多分口に出すタイプなの、わかってんやけど、そういう別にね、自分がバカなの別にわざわざアピールしなくてもいいんやけどさ、うん。300万稼ぎましたって。5年目で300万円ってやばいやん。平均75万円。生活できないです。あんたのこと知らんもんやって。よく知らんのに適当にコメントするんや。そういう適当な人間なんだってアピールしてるんやな。そんなこと僕はできないわ。よく知らん人のコメント欄にさ、よくわからないことを、確信も持てないことを、あなたは〇〇なんですかとかさ、コメントできないよ、絶対。失礼やもんな、普通に。失礼すぎるやろ。シンプルに。490円払わなくていいけど、失礼じゃない、普通に。それは失礼やと思わないのもすごいな。ネットの使い方というか、コミュニケーションの取り方やね。人との。こんなこと普通聞かないからね。あ、2015年来ましたか。なかなかのあれですね。なかなか本物集がされますね、ちょっとね。本物ポイント高いな。最近なんか多いな。あ、じゃがいも TV さん、スパチャありがとうございます。よし。じゃがいも TV さんも次ドネートせんかったら、ごめん、NG にするわ。宣言しとこう。僕は心を鬼にすると決めたんだ。すまんな。次もスパチャしたら NG にするな。僕はドネートでってお願いしたからね。お願いします。僕は収益が減ってもそう言いますから。お前や、お前、おい。まーたゆうさん。プレミアメンバーありがとうございます。ナイスメンバー。あざっす。いきなりプレメン自腹でめ。最強プレメン来ためー。あざっす。とあるメンバーのリア友です。リア友に代わって誕生日おめでとうございますって。誰や？とあるメンバー。現れたな。メンバー騙されたなメンバー誰やろなアンリミカとモムチかマータウさんありがとうございます誰なんやろマジでこれは開示しないんですかアカウント名は確かマップですあマップさんマジでいろいろあってこの配信来れないので大福を頼まれましたってマップさんやん大富豪のマジかよ松さん、最近来てないと思ったら忙しかったんですね。みんなも知ってるよな、松さん。そうそうそう。なるほどな。ありがとうございますって。お伝えください、本当に。
大行デスパチャとか聞いた、なんだなんだ聞いたことねえよ、マジで。やっぱりアンリミリ友達はおらんかったなって。あいつそんな有名なんですかって、この配信では少なくとも。大富豪ですからね。どういうことなんじゃ、お金を渡されて、だからいるやん。対抗スパチャとか聞いたことねえよ、マジで。後から請求なら無限スパチャって、そうやな。500万ぐらい使ってもらうか。そのうち代行嵐も出てきそうって。誰々さんがやれって言ってましたとかで嘘つくってこと？容易に想像ができるな。配信でやって証拠写真くれたら1万円あげる。マジか。こんなことありえるんやな。にわかに信じがたい。もうマツさんが遅延してるんじゃないかってレベルやで。いやー、日帰りで和歌山行ってきましたわ。疲れた、本当に。日帰りはしんどいな。もう、未だかつてないゴミランスを引いてしまったらしくて。まず、マグロの群れに当たらないという。もうそんなことないらしいよ。ここ最近爆裂してて、なかったらしい。で、それを引いてしまうという。逆にランス持ってんじゃないかなって。え、そんな和歌山の沖であり得るんですかって言われたらしい。小南さんも今日、お客さんなんかマグロ結構行ってる人が多かったらしくて。ただまあ僕はね、まだその、海でなんかキャスティングとか、あんまりやってないんで、正直なんか魚が釣れるだけで嬉しいんですよ、全然。うん、シールあれ、普通にでかかったけど、まあマグロ用のタックルなんでね、瞬殺ですけど。シーバス用のタックルとかでやったら、もう、死闘になるぐらい面白いやろけどね。マグロ用の竿とリールなんで、瞬殺でしたけど、でもやっぱもう食う瞬間丸見えやからさ、もう、ルアー投げても、周りからなんか20匹ぐらい、ブワーって襲ってきて、トッカーンって出るから、もう楽しいよね、普通に。まあバスではまずありえへん光景やから。僕はまだまだね、海はにわかなんで、楽しめました。まあ、小南さんはもう、海もプロなんで、相当悔しがってましたけど。でも、悔しがるにしてもさ、その、例えば、マグロが目の前でボコボコ跳ねてんのに、釣れんかったら、まあ、その人の実力なんかなってなるけど、そんな跳ねてないからね、そもそもね。悔しがるも何も、まず、勝負すらしてないから、って感じやな。だって、船さんって、まあ、みんなその、同じグループの漁師さんなんやけど、漁師ガイドの人らなんやけど。三艇で走り回ってもさ、全くそのナブラって、その、なんだ、マグロがまあ、餌追いかけて、その海でボコボコ跳ねるんやけど、それが見つからないみたいな。で見つかってもなんか数匹みたいな。で、ルアー投げようとしたらもう沈んでるみたいなね。多分お腹いっぱいになって沈んでるんでしょう。そういう状況やったんで、もうそれはもうどうしようもならないっす。まあ結局釣りはね、ぶっちゃけその、実力とかもあるけど。あ、もちろんその状況でももしかしたらプロやったら釣るんか。本物のそのマグロのプロとかやったら釣るんかもしれんな。でもプロじゃないそんなにわかな人でもボコボコ今釣れてる状況でもそんなことになられたら、まあ無理ですよね。あ、でも結局その自然が相手なんでね。持ってるか持ってないかです、本当に。いい日当てれるか。いい日当てたらね、どんだけ下手くそでも。だって船の真横でもマグロボコボコ跳ねてるらしいから。そんな日だ、そんな目の前にポイってほただけ釣れるからね。そんなん、なんていうの、その、太い竿でさ、投げ方とか多分知らん人でも釣れるから、バスの投げ方で釣れちゃうわけからさ、片手でポイって投げただけ多分釣れるから、そんな火引いたらそら、誰でも釣れるわなって感じ。乱数っすよ、本当に。すべては乱数。バス釣りでも僕何回も味わってるからさ、もう風向きとその古流、まあ、海流と一緒で琵琶湖にもその流れがあるんですけど、古流がもうマッチしなかったら、どんだけ魚がおってもやっぱ食わないんですよ。もうそれ引いたら終わりやから。っていうのがあるんでね。まあ、しゃあないっすわ。まあ、僕は全然シーラ釣れて満足です。シーラ初めて釣ったしね。あんな何十匹もその群れになって追いかけてくることなんて、ないからね。沖縄でも、そんなんほぼないから。新鮮でした。で、なんでその、ガイドさんが、まあ、いっぱいそのマグロ釣らしてるか、っていうと、なんかね、沖にそのなんか、魚礁って言って魚集まるようになんかその岩みたいないろいろ沈んでるとこあんねんけど、本来その漁師さんしか入ったあかんとこないけど、その人、漁師のドンみたいな人やから、要はその、入れるわけよ。そら釣れるよな、みたいな感じなんですよね。そういうところまあ回ってんけど、それでもあかんかったからね。もうそれでももうシーラしかおらんかったから。シーラとかやってみたら、シーラはだからそのシーラのタックルでやらな思んないよ。マグロのタックルなんかだったらほんまにずーっとあれやで、もうリールうわーって巻いたらもう水上スキーのように寄ってくるから。まあさすがにまあ1メーターとか超えたら、まあちょっとは楽しいんかもしれんけど、マグロの竿でやったらあかんな。シーラの竿でやったら絶対楽しい。バスなんかに比べたら死ぬほど引くからね。
シイラ今旬なんや。でもなんか、あんま美味しくないらしいな。持って帰ろうと思ったけど、やめた。すぐなんかダメになるらしいよ。なんでもその三重県はなんか一発狙いのどでかいの釣れる、釣りに行くとこらしいよね。マグロは。うん。で、和歌山県は数釣りらしいんやけど、数釣りも何もマグロ釣れてませんけど、みたいな。そんなことありえるんですか？お客さんに言われたらしい、今日。三重に釣りに行って僕3本出ましたよ、とか言って。三重で3本やのに、和歌山で、そんなことあるんやなって。フライとか揚げ物したらシイラ欲しい。あ、そうなん。へぇ。持って帰ってきてよかったかな。まあでも僕別に食いたいから釣ってるわけじゃないよな。いや、マグロは食いたいけどね。うん。でも、さばいてくれへんらしいし。ちょっとなーっていう感じっすね。うん、でもシイラ食い物やと思ってなかったからな。まったく。ムニエルとか照り焼きで食える。へぇ。食ったことないからね。どうなんでしょうって感じですね。うん。食ったことないんですよ。そもそも。釣りに行くのは僕食いに、食うためちゃうからな。やっぱファイトしに行ってるからな。いや、GT やってんすけど、やってるっていうか、僕は数回しか行ったことないけど、まだ釣ったことないですね。GT 僕死ぬほど食わしてるけどね。乗らんかったりとか、切られたりとか。でももう、8号のタックルで投げれるようになったんで、多分釣れると思う。でもその時は僕そのバスのルアーで GT を釣るということにこだわりを持って縛ってたから、俺もそれ縛りやらないんで、ペベルスイマーって最強のルアーを投げますよ。もう釣るためにも、超過優先で。だったら多分絶対釣れるって言われたから、小峰さんにも。8号ってでもしんどいな、ほんまにあれ。クソ重いわ。最初全然飛ばんかったけど、そう、そのキャストの練習にもなったわ、昨日は。うん。8号タックル。8号タックルである程度飛ばせたらかかったらもう勝ちやな。うん。絶対切れんから。マグロ大きさ、大きいのはほんまに、まあ、でかくてまあ60キロとかも最近上がってるしね。うん。100均の釣り具って使えるんかな？ 100 均の釣り具でも釣れるよ。バスは。マグロはないやろな、そんな。回れ回れメリーゴーラン。もう決して止まらないように。